もうこれ取れそうやな。丈夫になってもうこれで取れそう。あ、幼稚園。幼稚園の日におったね。幼稚園の日に、セミがの抜け殻が生まれてないやつ。そろそろ生まれてくる。もう生まれてくるの。紙飛行機飛ばしてくれ。